レの小窓。短くてすまん、Y がこの前怖かった話。夜中トイレ行った時に雨降ってる音がしたんだわ。小窓を少し開けてこう視察し、の隙間からどれくらい降ってるか手を出したら指先を握られたのよ。コンマ数秒だと思うけど、ギュッと下から握られたのは間違いない。小窓は硬い板ガラス、デコボコした模様のガラスなので、内側から外はモザイクっぽくしか見えないんだけど、握ってきた手が下からではなく上から握ってるシルエットだったんだよね。上から宙吊りにならない限り、一軒家の 1F トイレの小窓に上から手が見えるなんてありえないし。もう嫌だな。あれは